ここはフリー、狙い通りという形ですか、北としては。ロングボールから一気に持っていったアレックス・デイビス。豊橋市総合体育館です。岡田に預けて、なんとか渡そうというところですが、ボール奪われました、秋田。これはアウトナンバー、ね、やってますね。しっかりとその両チームへの声援、ブースターたちの思いが伝わる手拍子が響いています。改めてですが、このアレックス・デイビスも高さ、そしてディフェンスのうまさ、スピードもあるわけですよね。そうですね、この身長。ディフェンスは秋田、かわした、中に預けて、スピードのある攻撃、一気に得点を伸ばしてきました。ショットも決まってバスケットカウント。うまかったんじゃないですか、大裏からのパスもあり。そうですね、うまく相手の手の届かないところからフックショットを狙っていきます。外に出してベルカーター、見事な弾道を決めていきました。ここもダブルチームですね。これは難しい攻めになったよ、奪われて古川。いやー、北らしさが出ました。アレックス・デイビスです。そしてこの速攻が第1クォーターから続いている。としてその後走ってますからね。そうですね、あのブロックショットしてもう用意どんで走って、あの位置でしょ。この鈴木、ここもアレックス・デイビス。そしておっと、これは決められません。アレックス・デイビスねじ込む思うんですけどね、この流れでここから手が届きますからね。カイル・ハントも手が長いんですが、さらにそこよりも先に触りました。さすがというプレーです。ここから奪って、あと接触がありました、選手が2人転倒しているが、そういった中でもここで押したということになるんです。6点差に広げました、3円です。バスケットカウント、川島狙っていたが、またここも細谷が行く、自分で行った、連続得点。得点で一気に差を縮めました秋田です。非常に接戦になっていいゲームですね。そうですね、一進一退ですよね、はい、ただそれをかいくぐるパスを続けている秋田。いやー、ここはいやー、うまいですね、うまかったですね。あ、先ほどの長谷川のシーンですね。このイエローバッツを抜いたところもそう。いや、奪われた。そしてここは簡単に決めていきます。印象ありますが、いかがでしょうか。そうですね、ここもターンオーバーから相手の得点ですね、はい。まあ、ハーフタイムにもこれを減らさないとという話がありましたが、ここは長谷川、そして今度はどうか。ここは決めていきました。72、中に入ってきてダンク。ここはもうゾーンアタックの教科書通りの。